ただ消えてペンへ行くぜ。風が強い。ちゃんと見ますよ。これ全部人ですよ。行きますよ。富士山輪っかごか。はい、マスオリビーです。いやー、今ホットな富士山なんですけど、いやー過酷だった。テレビじゃ見せないね、そんなところ僕らはね、映してきたんで、どうか皆さんこれから何回かご覧ください。では、まずは新宿からスタートです。どうぞ。はい、マソリーです。ヨスコです。はい、ヨスコです。はい、友達のヨスコと今日はこれから富士山に登っていきたいと思います。今、新宿からバスが出て、富士5合目まで行くんですけど、ゲリラ豪雨にあっちゃってめちゃめちゃ大変です。まあね、波乱の幕開けとなった波乱の幕開けですけど、この富士山の旅いろいろやっていきたいと思いますね。いいね、うまいね。はい、ということで行ってきます。行ってくださいすごい富士山になりました。星がつく、星がつく。はい、はい、ということで、はい、こちら富士山5合目着きました。僕らはね、今まだ多分この辺だと思うんですけど、こっからこう登ってってここまで行きますからね。ここまで頑張りましょう。はい、ということです。ということで、ようやく富士山5合目に着きました。いやー、この時はね、まさかあんなにね苦労するとは思ってなかった。あんな過酷な顔になると思ってなかった。ということで、次回からね、どんどん登っていく様子もね、どんどん見せたいと思うんで、ぜひ次回もご覧ください。ちなみに7月15日の NHK の朝のニュースでですね、僕が出演したらしいです。はい、どなたかもしビデオとか持ってる方いらっしゃいましたら教えてください。はい、ということで、以上マスオ TV でした。次回もよろしくお願いします。バイ。